女友達おらんの周りにやってると、パパ活やってますみたいな友達います。そっちはよくパパ活女子の特徴としてはちょっと愛嬌があって、なんかすごいすっげー可愛いってわけじゃないですよ。綺麗系よりはちょっとピエン系が多いというか、せーの、パパ活、はい、今日もピエンしてますか。女の子の悩みを解決する恋のホストロジーチャンネル、略してホストロジーチャンネル登録してるということで、今回もやってきますよ。今回のホソちゃんは、はい、おはようございます。おはようございます。はい、ということで、じゃじゃん、でかくいプリンスグループの熊野です。はい、ということで、じゃじゃん、王子さん、プリンスの青井です。うわ、プリンスって感じ。はい、ということで、はい、ということで、はい、今回のお悩みはですね、今回はちょっとまともですよ。今回は結構まとも、はい、今回はお金欲しさに始めたパパ活、やってみたらいろんなおじさんとお話できて思ったより楽しいかもって感じたりしてます。当然体を求めてくるパパもいて、大抵は断れずにやってしまうんだけども、この間本当の父親よりも年上の60歳のパパとそういうことになった時はさすがに罪悪感を感じてしまいました。流されるままにパパ活を続ける私ってダメな女なんでしょうか、という親の悩みですね。これは実体験じゃないの。実体験じゃない、これも違う。私ちょっとどっちかっていうと若い子しかできないな。60歳のパパダメだ。ダメ、もう私の経験範囲は10個までだから34ぐらいまでかな。30ギリだな。ギリギリセーフだわ。32だから。ああ俺がじゃあなんか若い子と遊んでお金あげたらパパ活になるんだよ。そうそうなんだ。なんかシンさんが私によく買ってくれたらパパ活、うん、パパ活って何なんだ。パパ活っていうのもお金もらったらパパ活。まあそうね、ご飯食べに行って1万円とかもらったらパパ活なんじゃ。1万で。でも最近流行ってますよね、パパ活。うん、ただの遠行じゃないの、あれは。あれは違います。違うんだ。いや、タクシー代あげてもパパ活ですか、じゃあ。といいように言い過ぎるよ、なんかね、あの出会い系アプリをマッチングアプリって言い始めたみたいなさ。まあだから、パパ活の元をたどれば遠行のもっとすごい新しいバージョンってことですね、うん、まあまあまあ、でもこのお金がどこに流れるかも問題ですよね。どこに流れるんですかね。そこも問題ないね。罪悪感感じちゃうんやって。罪悪感やめた方がいい。戻ってこれんのかなと思うけど、その価値観。価値観ね。なんかね、しっかり生活。そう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 。それもあるしね。200万それでもらっちゃったらさ。だから月30の普通の昼食とか20の昼食がもうつまらないってことでしょ。うん、だっていちいちで手にできるから。1万やったら戻ってこれるじゃないですか。うん、100万やったら戻ってこられへん。100万も戻ってこれへん。世の中の男性が思うパパ活女子のイメージとは、あ、さっき言った通り、栄光と何が違うのとか、後悔しないなら利用できるものは利用すればいい。男は下心あるに決まってると、自己責任である、見返りもなくおっさんがお金払うわけがない。私が言った通り、親父狩りと一緒、パパ活で稼げる人は何やっても稼げると思う。もう親父狩りと一緒は違うんじゃない。それはちょっと言い方悪すぎやん。なんかさ、違うよね、あの会議とかでたまにいいホテルのなんかなんていうのカフェみたいなとこで会議する、うん、そしたらおじさんと女の子入ってきて、そのまま部屋のエレベーターの方行くもん。あ、あれパパ活だみたいな。しょっちゅう最近出会いのツールがちょっと増えすぎましたね、まあ、払ってもう一緒にいたい女とか。まだ出会ったことないな。僕は全然ありですね。ありっていうのもその、まあ、考え方がそのモテないおじさんたちと違うんで、単純にこれは仕事としてお金を渡してるんで仕事じゃないですか。うう、確かに。じゃあ3人囲ってもいいわけです、うん、4人で食事行ってもいいわけです。この子のことが好きやねんってこの子に言ってもいいわけじゃないですか、うん、っていうぐちゃぐちゃの昼ドラみたいなやりたいですね。新しい。次50万ずつ払ってでも100万ずつでもいいんですけど、やってそのドロドロをやって、けど実は俺本当に好きな彼女俺ってみんなに紹介して、もうこの子たちを自分のこと好きにさせてから紹介するね。刺されません。かっけーかっこいいかっこいい。刺されるかもね。刺されたらお金入ってこへんからね。でもそれもね、気づいたらこの子たちは逆に払う側になってくる。確かに会いたくてね。かっこいいもん、会いたくなっちゃう。来てくるんだから。だからそうだよ、かっこいいのよ。だってかっこいい。それパパ活って言わへん。それだってかっこいいもん。パパ活育て。それ遊び方だ。育て育て。キャバクラとはまた感覚違うんかな。キャバクラプライベートに入り込んでこれないじゃないですか。ホストはプライベートに入り込んでくるでしょ。キャバクラプライベートに入り込んでこないじゃん。パパ活女子はプライベートに入り込んで。キャバクラプライベートに入り込んでくるよ。本当に、うん、
気のせいかあれかっこいい普通の50、60のおじさんは勘違い50、60のおじさんかっこいい人多いけどねめっちゃかっこいいそんな金持ちだこんな人なりたいなみたいななんかさ、うん、やっぱ経営者の人ってその性欲とか欲望強いやん全てにおいて、うん、なんか無邪気というかさ、うんそういう大人になりたいなと思うけどね余裕ありますしね、うん、余裕ある、うん、100万ぐらいあげても別にみたいなねありがとうございますっていう人らがかっこいいっていう話で50歳、60歳のねありがとうございますそれソラ君に使うんでもらっていいですかあーなるほどねちょっと減っちゃうなそしたら女友達でおらんの周りにやってる子パパ活やってますみたいな友達いますその子たちはどんな感じなの いますっていうかそいつらよくだから俺ら男性が思うっていうかさパパ活女子の特徴としてはちょっと愛嬌があってなんかすごいすっげー可愛いってわけじゃないんですよ綺麗系よりはちょっとピエン系が多いというか甘やすそうな妹キャラっぽい子が多いなっていうイメージとあとやっぱりなんか病んでる振りがうまいというかこうこうもうどうしようもないんだよねっていうのがめっちゃうまいのと LINE の仕方とかそういうこともすごい気使っててバカツの仕方を載せてる子がいるんですよねでその子のやり方はめちゃくちゃうまくてもう平気で普通に会ってない人の海外のお兄さんでさえ100万60万で振り込むどういう男性が多いのその払う子たちがやっぱり40、50ぐらいのギリギリの人経営者経営者とかもそうだし外資系もそうだけど結婚してない人多いやっぱり結婚してなくて40、50で仕事しかしてなくて ある程度部長とかいい役職についてる結婚してないモテない人かめちゃくちゃ仕事に一途すぎてもうなんていうのそういうお金を払って割り切って遊んでる人とかが多い当たり前むちゃくちゃ詳しいやん当たり前いる俺ら俺らが聞いてる、うん、当たり前にダメじゃないよいいんじゃないいいもうダメな女じゃないダメではないけどそれしかできないのって思いますああわわわわ一回見つめ直した方がいいせっかくこう20代とかの1年と50になってからの1年って違うじゃないですか、うん、だから今ここで 何の経験をするかってすごい大事だと思うんで確かにそれに時間使うんだと思って昼仕事やりつつやったらそっちはやめん方がいいかもね昼は絶対やめな方がいいということでじゃあダメな女ではないですあなたはもっと自分磨きにね頑張ってね金銭感覚をね将来のために養っていきましょう